き、好き、俺も。よい、アクションひとぎです。お願いします。さあ今日はですね、先日公開されたばかりの新作映画あの頃について皆さんにご紹介していきたい。いや、ご紹介っていうかもう。俺のあの頃の話を聞いてくれん？俺のあの頃の話をしたくてしょうがなくて、全ドルオタ号泣案件のこの映画について徹底的に払っていきたいと思っておりまして、もちろんネタバレなしでご紹介していこうとは思うんですけれども、細かいところのネタバレはしてしまうかもしれないので、前情報何でも入れずに見たいよっていう方は劇場で見てこの動画見てみてください。この作品はですね、剣美希人さんのコミックエッセイを原作にした映画化作品なんですけれども、実際にね、原作者の剣さんが体験された物語というのを映画にしているということもあって、ものすごく説得力のある作品なんですよね。物語は2004年の大阪、しがない学生としてアルバイト生活をしながらバンド活動というのをしていた剣だったんですが、自分のやりたい音楽というのをうまく表現できないもどかしい毎日に、どっか惰性的な日々というのを送っていたんですよね。そんなある日、友達から励ましの意味で1枚の DVD をもらうんですよね。この1枚が後の彼の人生を大きく変えることになる運命的な出会いの始まりなんですけど、特に興味を抱くこともなく、なんとなくでこの DVD を再生してみたところ、大きいブラウン管の中で流れたのはですね、松浦彩の桃色片思い。桃色の片思い、元気いっぱいに歌うあややの PV を見た彼はですね、号泣するんですよね。この涙によって主人公剣はハロータとしての第一歩を踏み出すことになるんです。そこから彼はハロプロを推す活動、いわゆるオタ活というのに勤しんでいくんですが、そんなオタ活の一環でとあるトークライブに参加するんですよね。ハロータによるハロータのためのハロータのトークイベントというのが定期的に開催されていたわけですよ。舞台の上で自分の推しハロータに対する熱い思いというのを熱弁している彼らを見て感銘を受けるんですよね。そしてその後剣はですね、そんな彼らと共にハロータに対するオタ活というのを勤しんでいくことになるんです。この運命的な出会いが彼の青春を大きく変えたんですよね。そこからの毎日というのはすっげー楽しくてさ、大学の学園祭に布教するという名目でイベントを開催しちゃったりだとか、あの伝説松浦彩の握手会に当選してみたりだとか、誰も経験することができないハロータが好きだからこそ味わえるこの高揚感、この感動というのを仲間たちと共に共有する、そんな毎日を送っているわけですよ。でそんな楽しい毎日を過ごしていく中、剣はですね、ふともう一度音楽活動を頑張りたいという感情が芽生えるんですよね。そう、推しによって自分の本当にやりたいことというのが鼓舞されるわけですよ。そして彼はですね、本格的に音楽活動を始めるため東京に行くんですよね。大阪で過ごした仲間たちとは定期的に連絡を取りつつも、彼は東京で自分の音楽を磨いていたんですけれども、そんなある日、とあるきっかけによって彼らの絆が大きく変化することになるんですよね。ハロプロに推しに全てを支えた青春時代のあの頃というのを思い出させてくれる最高の傑作映画です。さあ、今作の監督をされている今泉力也監督はですね、まあ、あまた恋愛映画というのをこれまで撮られてきた監督だったんですが、今泉監督の恋愛作品といえばまあね、いわゆるこう、報われない恋であったりだとか、そういう成就しない恋、片思いっていうのが基本的に多いんですよね。そんな監督の最新作でもあるあの頃はですね、これまで監督が撮られてきたどの恋愛映画の中でも、もっとも成就しない究極の片思い、いや究極の桃色片思い、そう、アイドルとオタクの関係を描いたわけですよ。この関係性だからこそ生まれた仲間たちとの絆というのを描いてるんですよね。ちょっと僕のあの頃の話をしていい？というのも、私、沖田祐樹ね、高校時代乃木坂46というアイドルグループが大好きで、乃木坂に青春すべてを支えていたような男だったんですよね。僕と乃木坂の出会いは2016年の夏です。当時男子校ということもあって、そういった恋愛であったりとかっていうのに全くの無縁だと思っていた僕はですね、ツイッターでさ、6秒の動画が僕の元に回ってきて、この6秒が僕の人生を大きく変えるわけですよ。この動画はですね、西野七瀬さんという当時乃木坂の絶対的エースだった彼女が、吐息
のメソッドという曲を歌う中、感想部分でね、浴衣姿でこちらを見ながらウインクしてくれるという、この6秒に電流走ってさ、剣で言うとこの桃色片思い、ブラウン管で見た彼女の微笑みと同じように、僕は携帯のちっちゃい画面で見た彼女のウインクに心打ち抜かれたわけですよ。ここから僕は乃木坂46にどっぷりとハマっていくことになるんですけれども、結構乃木坂がブームで、クラスの半分ぐらい、いやもっと言えばそれ以上はね、乃木坂のこと好きだったんですよね。これが僕の学校だけじゃなくて他の学校も同様にそうだったの。あの頃男子高校生はみんな乃木坂46が好きだったのよ。あ、僕もそんなしがない乃木坂の一人だったわけで、毎日さ、推しの写真集を教室に持ち寄っては、俺の推しはここがいいんだ、いやいや俺の推しの方がここが尊いんだろと、お互いの推しのプレゼン大会をしてみたりだとか、写真集を広げてみて、このシーンはこうだよな、ここのページはこうだよなと、推しのページを眺めながら妄想にふけてみたりだとか、そんな何でもない毎日というのを過ごしたわけですよ。でもこの毎日っていうのが何よりも楽しくてさ、まあ男子校とはいえどクラスの中にある程度グループっていうのがあってさ、例えばこう部活の中でこう固まっている奴らだったりとか、いつも話してる奴らだったりだとか、そういうグループ分けっていうのなんとなくあったんですけれども、あの瞬間、あのアイドルの乃木坂の話をしている時だけはそんなグループの境目っていうのが一切取っ払われて、普段は怖い坊主の野球部であったりだとか、普段はあんまり喋らないようなクラスの子であったりとかっていうのも、わけ隔てなく推しの話というのに花を咲かしていたんですよね。あの瞬間、あの教室でだけ生まれる仲間意識っていうのが僕にとってはものすごく心地が良くて、僕の青春そのものだったんですよね。まあ中でも僕が特に推していたのが、乃木坂46のキャプテンでもある桜井玲香さん。まあ導入はなーちゃんだったけれども、推していくうちにだんだんとね、このグループを支えているキャプテンの存在というのにスポットが当たったわけで、いろいろキャプテンのこと調べてみたら、めっちゃ個性的でさ、この子結構ポンコツなの。キャプテンなのにポンコツって、もうそこが可愛いじゃない。でもポンコツでありながら決めるときはビシッと決める、ライブの前ではちゃんとエンジン組んでみんなを仕切る、そういったギャップっていうのもまずたまんないわけ。そして何よりも彼女はね、歌がめちゃくちゃ上手いんですよね。乃木坂46の中でも結構人気のロマンティックイカ焼きっていう歌があるんですけど、このロマンティックイカ焼きの歌いらし、タコイズのリングっていう、この歌いらしを彼女が担当してるんですけど、この歌がまあうまいの。ターコイズのリング、この一節、この第一章に彼女の魅力の全てが詰まっている、そう言っても過言ではないんで、ぜひ皆さん Spotify かなんかで調べてみてほしいんですけれども、絶対的エースであるなーちゃんだとかマイヤンだとか、それこそアシュだとか、もちろんあの3人もめちゃくちゃ可愛いし、まあ全員可愛いんですけれども、僕はこのねレイカのねこの鼻注目していただきたいんですけど、これ多分これレイカの顔見てるとパッと見えてるのが鼻だと思うよね。当時僕の部屋はレイカのみならず、いろんなメンバーのポスターというのに溢れ返っててさ、まあ一押しは一応レイカにはなるんだけれども、もちろんねマイマイであったりとか、なーちゃんももちろん好きだったわけ。でもマイマイはもう卒業していたし、まあなーちゃんに関してはね、ちょっともう絶対的すぎて俺の手に届かないと、いやもちろんレイカも手に届かんのんだけど、正直言ってしまうとね、マイマイもなーちゃんもレイカももうみんな卒業してしまったわけ。僕が当時大好きだったメンバーっていうのはほとんどいなくなってしまってさ、今一期生っていうのもかなり少なくなってしまってるんですよね。それでも僕は乃木中なんては毎週録画して見てるし、まあ乃木坂のことはずっと好きなんだけれども、でもやっぱりあの頃に比べたら乃木坂のことをしっかり応援できてないと。だからこそね、このあの頃で描かれる青春というのが僕の中でドンズバだったわけですよ。ただ僕はちょっと違うのは、僕は彼らみたいに絶対的な仲間っていうのがいなくてさ、学校という社会における教室っていう一空間の中でしか共有できてなかったから、学校外ではね一人で黙々と彼女たちのことを応援するような日々だったんですよ。だからオタク仲間っていうのがいなかった分、逆に彼らのことがすごく羨ましいなと思ったし、俺もこんな青春送ってみたかったなっていう気持ちもあるんですよね。ただやっぱりアイドルっていう存在によって自分の人生が大きく変わっていく、もちろんいい意味で好転していくっていうのは、まあドルオタからしたらみんなそうだと思うし、でも彼らはね、いわゆる大人になってから出会った仲間たちなわけですよ。それぞれ社会に出てハロプロを推してなかったら絶対に出会うことがなかった人たちなんですよね。ハロプロという大きなきっ
かけによって結ばれたこの6人たちっていうのがね、まあめちゃくちゃ愛おしいわけ。だから劇中ね、もちろんハロプロの様々な小ネタであったりとか、ハロプロの名曲っていうのがこの作品を彩ってはいるんですけれども、ハロプロ知らないよっていう人もね、全然楽しめるの。むしろ僕ハロプロ正直全然僕はわかんないんですけど、それでも楽しめたの。で、それは多分ね、みんなの中に共通してあるあの頃っていうのにスポットを割れてるからなんですよね。見に行く前は、オタクが推しに対する思いみたいなのを爆発させるような話だと思ってたんですけど、そうではなくて、この絆、この友情っていうのはハロプロのみにとどまらず、なんでもない日常というのも共に過ごせるような仲間が出会えたわけですよ。だからね、その別に比較するわけでもないし、なんか引き合いに出すのはちょっといけんなとは思うんじゃけど、わかりやすく言うと、それこそ今もう話題沸騰の花束みたいな恋をしたとか、あっち路線に近いんですよね。ハロプロ愛に溢れた映画にはなってるんですけれども、でも主軸っていうのはハロプロではなくて、ハロプロが好きだったから、あややが好きだったから出会えた仲間との絆なんですよね。でね、僕これ何よりも感動したのがね、タイトルにもあるあの頃って言われたらさ、まあ、主人公たちがそんな戻れないあの頃っていうのを懐かしんで、あの頃に戻りたいなーなんて思う、そんな感情を抱くんだろうなって思ったんですけど、今作の登場人物はね、誰一人としてあの頃に戻りたいなんて言わないんですよね。あの頃バカやってたなーなんて思いにふけることはあるんだけれども、それでもあの頃に戻りたいとは言わないし、もっと言えば今が一番楽しいってなってるんですよね。そこがめちゃくちゃいいの。あの頃の自分の感情、あの頃自分が恋した相手っていうのを間違って害なく僕は永遠に推し続けるとは思うけれども、大人になって社会に出ていって、だんだんとその気持ちっていうのは薄くなってしまうかもしれない。ライブに行くことも少なくなって、握手会にも行かなくなって、 CD も買わなくなって、オタ活っていうのもだんだんと縮小してしまうかもしれないけれども、絶対に嫌いになることはないし、絶対に冷めやらぬ思いなんですよね。だからあの頃があったから今が楽しいの。あの頃を絶対的に肯定しつつも今を絶対に否定しない、このあの頃苦点っていうのがものすごくキーになってるなと思って、僕は原作実は読んでないので、この苦点っていう本当の意味がわからないですし、モーニング娘苦点みたいにハロプロならではの小ネタの意味が込められてるのかもしれないんですけれども、僕は映画を見終わった後、このあの頃苦点というタイトルを見終わった後に、あ、なるほどね、あの頃苦点で終わらせたのはもう戻れない、もうここで終わりなんだよっていう意味なんだなって思ったんですよ。あの頃の思い出というのをずっと引きずっていくんではない、あの頃の思い出が永遠と続いていくんではない、あの頃はもう二度と戻れない、戻れないからこそここで終わりなんだよと、でも終わったあの頃があるから俺たちは今も楽しいんだよと、そういう作品なわけですよ。あの、絶賛公開中ですので、ぜひ皆さんも劇場で見に行ってみてください。以上、おきてゆきでした。